始まりました。本日もパレットトークンですね。こちらのパレットトークンのチャート分析ですね、していきたいなと思います。現在8月の25日ですね。今1時50分音声収録 YouTube 録画の方をしております。早速ね、価格の方をまずチェックしていきたいと思うんですけども、 91.37 円ということで、まあ少しですね、横に動いて大きめな陰線が出た後ですね、まあ、ちょっと横にこうスライドしているような動きかと思います。左側のね、陰線の後は、まあ、若干ですね、陽線が続いて、上にちょっと上がっていって、またそこのトップからまた陰線が2個出ているというような状況かと思いますけども、今回はですね、ちょっと上がらずにですね、横に動いているというのが前回と違うポイントなのかなと思います。まあ、これだけ見るとちょっと前回より弱いのかなっていうところもあるかもしれませんけども、まあ、陰線の下の幅ですね、これが上にちょっと上がってきているので、まあ、上がったところでちょっと横に動いているということなので、まあ、ここは悲観する必要はないんじゃないかなと思います。さらに、今仮想通貨のマーケットですね、今日はちょっと下落しているんですね。他のものがその中ですね、価格の方が、まあ、ちょっと下がっているような状況かとは思うんですけども、ほぼ変わらないというような状況でありまして、まだ91円台をキープしているというのはね、これは何か上の方に上がっていきそうじゃないかなというような予感はしています。まあ、ただね、まあご指摘いただいたところもありますし、まあ、私もね、まあ、価格だけちょっと比較するとですね、まあ、IO の時4円ということですから、まあ、そこから考えると普通に考えると25倍ぐらいに。25倍じゃないですね、22倍ぐらいですか、22、3倍になってるということを考えるとですね、まあ普通ですね、株で考えたら10バーガーですね、10バーガー、10倍になった株をさあ買いましょう、今買った方がいいとかいうことはまずないと思いますしね、まあ、基本的に、まあ、今回パレットトークに関しましても買った方がいいというのは私はあんまり全然思わないんですね。買った方がいいというより上がっていきそうだなというような予感がしているということなんで、ちょっとそこはね、ニュアンスが違うのかなと思うんですけども、こちらパレットトークンも、その株で言ったらですね、25倍ぐらいになっているものをですね、まあまだこれから上がっていきそうだなっていうような ふうには多分ならないと思うんですけども、パレットに関しましては、なんか上がってきそうだなってちょっと思っちゃいますよね。まあチャートを見たりしてもそうですし、周りの状況ですね。まあ、仮想通貨を取り巻く環境というのもそうですし、あとはやはりパレットトークンというものが一番最大の強みというところをですね、ストロングポイントを上げるとしたら、あのビットオンの時もそうだったと思うんですけども、やっぱり取引所がね、あのいろいろ出てくると確かに価格の安定上昇にはつながるんですけども、ちょっとですね、まあ、レア度は低くなるみたいな感じですね。珍しくなくなってきてしまうっていうのはちょっとあるかなと思いますし、こちらですね、欲しい場合はコインチェックに口座を開いて購入しなきゃいけないというところ。まあ、コインチェックですでにね、口座開設していれば、まあそのまま買えるんですけども、コインチェックでしか取り扱えないっていうのがストロングポイントじゃないかなと思います。他では売ってないっていうのがですね、非常にポイントが高いのかなと思います。それからね、これから続々とね、まあ、ステーキング、それから、まあ海外の取引所、国内の取引所販売所に上場してくるということを考えますと、まあ、そのニュースが出たタイミングでね、ドカンと上がるということがありそうなので、まあ、100円はね、超えてくるのではないかなというふうに考えています。まあ、直近で言いますと、96円どころですね、98円どころ。まあ、この辺をいかに早く抜けてこれるかかなというところだと思います。ちょっと今横にね、スパン的に長いんですけども、まあ、いずれ上に来るのかなというふうに楽しみに考えています。ということで今回ですね、こちらのチャートですね、分析のパレットトークンですね、行いました。またね、夕方頃にもパレットトークンちょっとアップデートしていきたいなと思います。ということで、今回のパレットトークンのチャート分析以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。